明日は2011年の8月の最後の日です。で、9月になるからといって、急に涼しくなったり、秋になったりするわけではありません。まだまだ暑い日が続きそうです。これは私が8月生まれのせいかもしれないんですが、8月が終わってしまうっていうのがなんだか1年のうちで一番ちょっと寂しい気がします。明日は神戸の塩屋にあるグッケンハイム亭というところに、森本アリさんという方にお会いしに行きます。10月に神戸の BIT の上映会があるのですが、そのための、作品を作っていただこうと思ってお話をしに行きます。9月になりました。グッケンハイム亭のアリスさんには作品を作っていただくことになりました。塩屋には夕方行ったんですが、その前に一つ手前の須磨駅で降りました。ここは昔住んでいて、ずっと急な坂を登った上にアパートがありました。部屋から海が見えて、その頃は毎日海を眺めて暮らしていました。その後私は東京に引っ越したんですが、しばらくして阪神淡路大震災がありました。それから1年後ぐらいにこの辺りに様子を見に来たことがあります。アパートはもうなくなってるかなと思ったんですが、そのままあって、周りのお家がいくつかなくなって更地になっていました。で、その時に海を眺めたら、まるで何事もなかったかのように、以前と同じ景色が広がっていました。昨日は久しぶりに海辺を歩きました。山の方を見たらいくつも大きなマンションが建っていて、昔私が住んでいたアパートはどこにあったのかもうわからなくなってしまいました。昨日から急に涼しくなりました。台風が近づいてきています。